かつて古紙の国と呼ばれた地。ここは初めて訪れてもふと懐かしさを覚えるところです。近代化の流れの中、日本人が忘れかけてしまった人の営み、温かな心がここには残っているからでしょうか。白山を源とする豊かな水が土地に潤いを与え、その大きな恵みが熱い感謝の気持ちを生み、長い争いの歴史が祈りと寛容の精神を育みました。ここには長い長い時間をかけて喜びや悲しみと寄り添ってきた宗教の歴史が、文化という一本の大きな道となり、今も未来へと伸び続けています。懐かしさに癒されながらも新しい発見がある道です。この道はあなたがいつか来た道、そう、祈りの道、ホワイトヒーリングです。